ふっくらとした秋ができるのが理想です。ボールペンの構造上ですね、60度から90度の傾きが最もインクが出やすいとされています。ですが、ペンやインクもね、いろいろですので、ご自身でいろいろ試してみるのがいいかなと思います。紙と手の接触部分の話ですが、小指側が全部ペタッとつくわけではなく、こちらの丸で囲んである部分ですね、ここだけがつくようなイメージで書いていきます。先ほどもお話ししたように、手の内側にはふっくらとした膨らみを持たせています。その膨らみを持たせるためには、小指を握り込むことをしないように、少し立たせるというか、ちょっと力を入れるぐらいな感じがいいですね。教室でも使っているおすすめの、ペンを何種類か概要欄にも入れておくので、そちらもぜひ試してみてください。